東西 38km にわたり、細長く伸びた手賀沼は野鳥が多く飛来し、バードウォッチングのポイントとして知られています。以前は水質の汚染度が悪かったのですが、今は大変改善されています。軽くすることだけじゃなくて、実はですね、鳥はですね、あの骨自体の骨の数が少ない生き物なんですね。やっぱり細かい骨がいっぱいあると、その分体が重くなってしまうので、骨をだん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 減らしていって、あの体重を軽くしています。で、減らすといってもですね、実際に減ってるわけじゃなくて、いろんな部分をくっつけて、あの一つとあの少なくしているわけです。で、ここにですね、あのザイサギという鳥がいるの見えますかね？ザイサギ。よくあの田んぼなんかに白いサギいますよね。この大きい方ですね。大きい方。で、このサギ見てみるとですね、足よく見てみると、ひらがなのくの字型に曲がってるところありますよね。で、ここはですね、一言にですね、翼といってもですね、いろんな形があるんです。例えばですね、この真ん中にいるこのハチクマという鳥、これ鷹の仲間なんです。見てみると、とても大きくて広い翼ですもんね。でこういう翼の鳥っていうのはですね、あの熱の上昇気流によって滑空しながら長時間こう飛ぶことができるんです。自分でパタパタ羽ばたかず、風の力と気流の力で飛ぶことができます。そのためにこうやって大きくて広い翼なんですね。でこの鷹の仲間のハチクマと比べてですね、このキジの仲間のキジを見てみると、体の大きさは同じくらいなんだけど、ずいぶん翼小さいですよね。でじゃあキジはじゃあ どんな飛び方するのかっていうと、キジはまあ皆さん見たことあると思うんですけど、普段あんまり飛ばないでこう下歩いてる、でこう敵に会った時にその場でパッとすぐ驚いて飛び上がれるようにですね、まあ、短くて力が伝わりやすい翼をしています。千葉県我孫子市には白樺文学館がある。柳宗悦、志賀直哉が移住して暗夜行路を道中にて執筆するなど、白樺派と深いつながりのある土地である。1916年には武者の小路実篤も居を構えており、彼らとの交流からバーナード・リーチが道中に釜を築くなど、明治後期から大正時代にかけて白樺派の拠点であった。